こんばんは、お疲れ様です。無事に広島に帰ってきました。無事に広島に帰ってきました。広島に無事に帰ってきましたよ。あと予定通り配信できてよかったです。無事に広島帰ってきた。うん、帰ってきた。撮影だったんですよ。前髪もね、切ってもらいまして、リコレイじゃないんですけど、ちょっと関東の方に行っておりまして、撮影で僕隊終わりから。どういう撮影かはまだ秘密です。でもね、すごいね、びっくりすると思うので楽しみにしててください。前髪はなんかもうパッツンにしようってなって、パッツンにしてもらいました。そう、ハーフアップとかも普段はしないんですけど、いっぱいいろんな髪型しました。ポニーテール、ハーフアップ、おろしとか本当にいっぱいした。髪の毛、こんばんは。楽しみにしてて。4月の後半ぐらいに、わかります？4月の後半ぐらいにわかるので。ちなみに後ろの髪型は切ってないんですよ。前髪だけ切ってもらいました。そう、本当はもっとねいい感じだったんですけど、もう髪の毛崩れちゃったので。こんばんは。メイクも全部メイクさんがしてくれた。あ、じゃけん雰囲気違うんかも。うん、じゃけん雰囲気違うんかも。もう本当にね、メイクね自分でやり直してなくて、メイクさんがね全部してくれたんです。髪型もメイクも。そうそう、だからね、めっちゃ違う、本当に。いや、めっちゃナチュラルだと思う。いや、本当にプロの方に前髪と切ってもらって、はっ、いや、ありがとう。急にありがとう、特にありがとう。急、めっちゃまだ始まって3分しか経ってないよありがとう、ありがとう。いいの？なんで？ありがとう。何もしないのに？本当に嬉しい。本当にパツンチ、本当に嬉しい。過去はありがとう。始まって3分しか経ってないのにありがとう、嬉しい。もうちょっと伸びたらいい感じかも。なんか前髪をナチュラルにしようってなって、もういっそのことパッツンにしようってなって、パッツンになりました。ありがとう、タワー、こんばんは。4月はね結構ね、本当になんか充実してますね。嬉しい、本当に。4月結構充実してる。うん、いっぱい本当にありがたいなと思いますね。いや、でもよかった、予定通り配信できて。なんか普通に、そう、23時ちょっと過ぎるかなと思ったんですけど、帰りの23時、もう全長できてよかったです。ありがとう、特林。なんかかわいい、これイースターのやつ、イースターのタワー、ありがとう。うさぎかくん、かわいい。
いや本当にね、最近マスクした姿でしか配信してなかったんで本当に申し訳なかった。そう、今日はメイクしてもらったのでこれでいきます。明日はまた違うかも。最近なんかそう、前髪ね変えてもらったんですよ。撮影で最初いつもの前髪だったんですけど、前髪もうちょっとナチュラルにしようってなって、前髪アク抜けさせようっていうので、リコレイじゃないんですけど、また別の撮影があって、これはまた後半に分かるんですけど、リコレイじゃない撮影でそう前髪切ってもらったんです。パッツにしようっつって、そうポニーテールとかハーフツインとかいっぱいしてもらいました。ハーフツインっていうか普通にハーフアップ、なんかいっぱい雰囲気変えて撮影しました。すごく楽しみにしててください。喜んでくれるっていいなって感じです。撮影したまではあの言ってもいいらしいので、何の撮影かは言わないですけど、楽しみにしててね。卵卵卵ありがとう、少々お待ちくださいな。メイクさん本当に嬉しい。そう、結構イメチェンした。前髪さ変わりすぎじゃね。だってさ、この前リコレイでのさんのやつで前髪なくして、今度はパッツンですよ。なんかね4月になってからねいっぱいね変化してるいっぱい髪の毛変化してるめんちゃん、いや本当になんかいろんな姿見せようってなってすごい嬉しい。なんかさ自分から挑戦することあんまなくて、ポニーテールとかも全然しなかったんで、今日久々にポニーテールしようってなって嬉しかったです。楽しみにしてて本当に。たわありがとう。今書いてるので少々お待ち。卵なのにからさ魚書いてしまった。なんか卵なのに魚書いてしまった。チューリップ書いてこう。ニコそう、本当に成人した実感が湧かないんですよね。グリーンタワーありがとう、ありがとう。なんかもっとそのなんていうの、メイクさんがしてくださった時は前髪いい感じだったんですけど、なんか今はねなんか落ち着いてる。なんかやっぱしてもらうのがいいな。自分でやったらさちょっとあれなんだよね。グリーンタワーありがとう、タワーありがとう。ありがとう。ここだけ薄いなんかありがとう。ありがとう。眉毛見せない方がいいって言われました。眉毛はなるべく隠して。いや私もこの前髪今日からなんで
ちょっと慣れてないんで、ちょっと写真見ながら。今日めちゃくちゃ前髪のコンディション良かった時あったんですよね。でも薄くなってんだよな、ハーフアップして。もっと眉毛、眉毛じゃない、眉毛も重たかったもん。薄くなってんだよ。むずっ、ちょっとおかしいことになってきた。あんまり触らんとく、難しい、前髪難しい本当に。え、でもこのあ、いや、むずい。こんばんは。メイクとかもさ、アイラインさ、ほとんど引いてない。すごくない？もうめっちゃナチュラル、本当に。変わりすぎだよね。かわいい、ありがとう、キュート。ありがとう。結婚していいよ、結婚しよう、ありがとう。いや、見慣れないと思う。見慣れない気がすればなりにしました。前髪いいな。いや、本当にめっちゃナチュラル。だって涙袋の影描いてないんですよ。描いてないのから涙袋あるってすごくない？これはプロの技ですよ。いや、本当にすごい。アイラインもさ、ほとんど描いてない、目尻とか。なのに目がなんか広く見えるし、なんかいろいろと教えてもらいました。うん、描く。え、ね、なんかね、若くなったと思います。いや、メイクなんか、自分のそのメイクのやり方がおかしかったって最近気づきまして。やっぱ実際言われないと分かんないんですよね。なんかそのそれこそリコレーさんとかの撮影の時に、あのメイクとか教えてもらって全部してもらったんですよ。その時になんか目の下にピンクつけるのやめたらめっちゃいいってなって、やばい、耳鳴りがし始めた。目の下にピンク入れなくして、影も描かなくしたらめっちゃいい感じになって、最近は影も目の下のピンクも入れてないです。いや、本当にめっちゃ変わるなと思った。いや、深いよ。いや、なんかね、あとオレンジとかのリップとかもなんか塗らなかったんですけど、リコレイさんの時に塗って、今日の撮影は別の撮影なんですけど、それでもなんかオレンジ系のリップ塗っていただいて、めちゃくちゃなんかイエーイって感じだから、今使ってるのが結構ピンクで、もう一生これしか使わないと思ってたんですよ、私は。もうでもオレンジのリップ買おうって決めました、決断しました、オレンジのリップ。あとね、コンシーラーも新しいやつにしようって決めたんで、あのりえちゃんのインスタのコスメの一覧、あれ大嘘になります。あれ大嘘になりますよ。あれ大嘘になりますから。また更新しなきゃいけない。また更新しなきゃいけんわ。玄関ハートありがとう。そう、え、聞いてほしい、あのさ、ツイッターさ、告知したくてさ、ツイートしたんよ。ツイート表示されてなくて、2回ぐらいツイートしたんですけどダメで、時間空けてログアウトしてまたパスワード入れてさっきやったツイートしたんですけど、それでも表示されなくて、なんかね、バグってんだよね。だからねむねむにゃんことかツイートしたくてもできなくて、そう、何回やってもね、なんかみんないいね遅いなと思ったんよ。え、なんか今日なんかいいね遅くないみたいな、なんかいいねなんか遅いみたいな、みんななんか反応薄いなと思ったら、なんか通知来なくて、アプリ更新、え、そんなんある？
なんかめっちゃバグっといのね。急にバグった、急にバグって、アプリこう、ちょっと見てみろ。なんかアップルストアから調べんとアプリ更新とか出てこない。なんかめっちゃバグったよね。普通にアプリ更新とか多分してある。あ、わかんない。なんか普通に開く、アップデートは来てないよ。ツイッターのアップデートの案内来てない。なんでなんだろう。ちょっと本当にいい加減にしてほしい。私告知したいことあるのにできん。本当にやっぱアップデート必要なんかな。アップデートちょっと明日、とりあえず今日様子見るわ。調べたんよ、なんか検索かけたんよね。そしたらなんかそれでもなんかツイッターバグってるみたいな感じで、ツイートした投稿が遅れて表示されるとかもあるし、私の場合は更新しても更新しましたチェック出るかな、何かなんか表示されんくって。そう、なんかでもね、アップデートの案内来てないんで、いや本当にいい加減にしてほしい。いい加減にしていい加減にして、本当に私を困らせておいて何事、本当に天才ツイッターなのに、ツイッターが更新できなきゃもう死んだよ。いい加減にしてほしいわ、本当に。じゃあハートありがとう。いや本当に意外じゃじゃん、たやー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 た。にしさんフォローありがとう、こんばんは。もしよかったらインスタとツイッターもやってるのでフォローお願いします。たやーたやーた。初訪問ありがとう、いいなこの機能、誰が入ってきたかっていうのが分かる。でも初訪問の人とか、再起動、初訪問の人しか分かんないです。2回目の人と初訪問の人しか分かんない。あと100回と200回訪問した人は分かる。だからそのまだ99回の人とかは表示されない。もうちゃんと電源も切ってインストールしたんですけど直らなかった。いい加減にして、本当にちょっと本当やん、こうしといちゃうねやちょっぱーって感じで、本当に本当にさ、いい加減にしてほしい。なんでちょっと来なかったら、ちょっとだけもう本当にちょっと問い合わせます、ツイッターの方に。そんなないけど、サファリからログ、いいな、ワンちゃん、もうちょっと怖いな。それもあり、確かにそれもありですね。めっちゃ変わっちゃう、ありがとう。そうなんですよ、アップデートはないこんけんな。 iPhone のアップデートはしとるけん、なんか通知来るんだけど、なんか通知、新しい文字使えるんだけど、なんかこのカズマさん初訪問ありがとう、こんばんは。でもね、わかんないんですよ。そう、なんかまだ私ショールーム毎日4月毎日配信するってやっとるけん、なんか何が基準で表示されるかが分からんけど、とりあえず初訪問の人とフォローしま、フォローした通知が来る、フォローしたらフォローしたしましたみたいな通知が来る。だから分かんない。でもそれ本人と、見てくださってる本人の方、あなたと私しか分かんないらしい。そうだからね、もしね、なんかね、何がいいかな、おにぎりさんっていう、もう架空の人物がいて、おにぎりさんっていう方が初めて私のルームに入ってきたら、おにぎりさんと私のコメント欄にしか、なんか初め初訪問っていうのは表示されないらしい。だから他のファンの方には表示されないです。そう、
だから他のファンの方には表示されないんですよ。畠山ありがとう。タモタモありがとう。ハートありがとう。ケンくん、イエーイ、ありがとう。そう、なんか今日撮影でメイク全部、メイクと前髪切ってもらいました。メイク全部してもらって、あの前髪もナチュラルにしようっていうのでパッツンに切ってもらいました。だからあとハーフアップもオーディションぶりぐらいにしましたね。オーディション終わってショールームで何回かしてたんですけど、顔がでかく見えるってなってハーフアップしてなくて、ハーフアップを久々にしました。でもさ、本当にさ変わりすぎだよね。4月入って、え違う3月、えでも本当に2日前とか、うん、そうそうそう、前髪なかったしかと思いきや前髪今度パッツンなるし、変わりすぎ変わりすぎでもアイメイクとかも本当に全然もうアイライン引いてないんですよ、ほとんど。だからね、イエーイ、すごい。マジでさ、私何が一番感動してるって、涙袋があることに感動してるんです。影描いてないのにこれだけあるってすごくないですか。もう本当にすごいんだよ。私はちょっと感動している感動している。いや本当に感動してますよ、うん。いやでも本当にレイちゃん推しさん楽しみにしといてほしい。恩返しが、恩返しというかなんか喜んでくれると思いますはい、喜んでくれると思います。楽しみにしてください。波袋から近く、嫌だここから見てなんだえ、なんでどういうことだ、ダメ、涙袋え、もうすごくない、本当にほら書いてないんで、マジすごい、ほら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 なぁ、涙ちょちょぎる、涙ちょちょぎるの、ピエン、ティティTT からの TT いや本当にからの TT 涙ちょちょぎれからの TT え、おもろくない、これ人生で初めて今思いついた、今この瞬間に思いついたギャグ今この瞬間に思いついたギャグ死ぬ、ダウィールさん二度目訪問ありがとう、こんばんは。わかったかかげさん初訪問ありがとう、こんばんは。で美容院来て本当にやばい、もう本当にさ美容院さ行けてなくて、本当に美容院に行きたいんです。私は本当に美容院に行きたいんです。美容院来て本当に髪の毛が死んでるんだよ今。本当に明日の撮影するまでには行きたいな、本当にやばい、ギシギシ。でもプロのメイクさんに髪の毛をしてもらったらツルンツルンです。今はボサボサですけど今はもう、うん、ボサボサですけど、前髪あとちょっと、
伸びたらいいねって言われました。でも今日切りたてなんで、今日切りたてなんで明日までにはいい感じになるかな。もうちょっと量欲しい。いやどうなんだろう、え、なんかそのオイルとか塗ってもらってなんかいい感じの雰囲気が出て、私さ雰囲気のことさ雰囲気って言っとった。雰囲気っていうのは雰囲気って言うんじゃん。私は雰囲気って言っとったんだけど今まで変わりやせんか。いやでも雰囲気なんかみんなさ、なんか雰囲気があってすごいいいですねみたいな感じじゃないですか。私雰囲気って言っとってさ、なんか気にする雰囲気と雰囲気っていう、え、私ふいんきかと思ってた。雰囲気って言ってた。いやさ雰囲気え、ふんって自然に入ってんかな、気づかないけど雰囲気ほらなんか入ってる、なんかそんな言うかな。でも雰囲気めっちゃ変わった。雰囲気え、変わらなくない？雰囲気これが通常雰囲気。ふといの次にんって入れとるけんさ同じ雰囲気え、顔、え、逆なだけ、逆なんじゃない？シュウペイでーすシュウペイポーズしとった。雰囲気私は雰囲気って言ってたんですよ。でみんなは雰囲気じゃないですか、顔、あ、逆になってるんだなんか面白い、ありがとうございます。なんでこさん初見ありがとう。 STU48 2期のエンタンこと内村です、よろしくお願いしますもしよかったらフォローお願いします。なんかちょっとおかしい、なんかもうちょっとさ、なんかあのなんか今日いい感じ、めっちゃいい感じだったよ。なんで配信じゃ伝わらないんだろう、なんかちょっとおかしい。今日めっちゃいい感じだったんよ、本当にいい感じだったわけ、何の違和感もなく本当にしっくりきてたんです。やっぱプロの力ってすごいな。もうプロの人にさ毎日さもう前髪とかやってほしい。もう多分ハーフアップした時に後ろにさ前髪いっとんよね、なんか長い毛出てきたし、本当やけど配信画面って反対に映るけんさ、全く分からん。いや本当に最強ですね。雰囲気変わりませんか、伝わったらいいよね。でもさ今まで何もしてきこんかったけんさ、多分伝わったんよ伝わったんよね。よしこさん2度目訪問ありがとう、ありがとう。あと30分早っ、今29分、早いな。やばい、 TT 頭から離れん TT でも今日撮影の時に TWICE さんの曲かかってて、なんか気分上げって感じでした。ごめんけさ、なんかこの髪型とかもされたこれこの髪型とかもされたこれなんかファンみたいな
感じの髪型とかもされました。めっちゃいい匂いするんですよ。しかもめっちゃいい匂いするんですよ髪の毛。なんか無造作系みたいな感じで、なんかこうなんかなんていうのナチュラルみたいな感じみたいな感じで、なんかすごくこんな髪型とかました。あと触覚をね切られました。なんか触覚ない方がいいって言われて、なんか触覚もねなくしましたね。横の毛みたいなやつでも自分では分かんないんですよ。え、本当に香ってほしい。本当にめっちゃ匂いするんで、今日髪の毛異常なくらい、今日異常ですよ。今日髪の毛異常なくらいいい匂いするんで、今日いや本当に異常なくらいいい匂いしますよ。本当に今日やばいですもん。めっちゃいい匂いしますもん。え、歩いてるだけで今日自分髪の毛めっちゃいい匂いやんって思いました。どうかしてそのにちょっとそれは無理ですね。伝えたいんですけどね。いやほんまにいい匂いするんよ。でもちょっと伝えれんわ。めっちゃいい匂いするんだけどな。しかも今日めっちゃ寒かったくない？なんか雨降っとってめっちゃ寒かったです今日。めちゃくちゃ冷えてました。めっちゃ寒い。本当に最近さ春と同じぐらい寒いです。どう、あ、え、なんかねいい、え、甘いっぽい、甘いなんかシャンプーみたいな、え、なんて言うんだろう、なんかシャンプー系、なんか清掃な香りシャンプー、なんかすっごいもう絶対モテるやろみたいな、これ全国のみんな惚れる、これの匂い嫌いな人おらんでしょっていう匂い。全然なんか甘ったるすぎない、なんか爽やかな、爽やかって言ってもなんかなんていうの、本当にお花みたいな、なんかすごいなんなんて言うんだろう、めっちゃいい匂いする。なんかすごいなんかもうちょっとドキドキする匂いがします。めっちゃいい匂いする。なんかスタイリング剤がいい匂い したんですよ。めっちゃ雨降ってました。沼津さん初訪問ありがとう。こんばんは。誰もしない知らない世界さんこんばんは、ありがとう。2回目ふわっ、うん、ふわってふわってする感じの匂い、ふわってする感じの匂い。今日さ朝5時に起きる予定だったのからさ、昨日なんかアラーム鳴らさずに寝とってさ、今日朝6時に起きた。でも全然間に合う、全然間に合うんです。だから本当にちょっとやばかったですね。起きてなかったら普通になんかストレッチしながら寝落ちしとった昨日の晩。マジでもう最近めっちゃ睡魔がやばくて、なんか本当になんて言うんだろうな、あんま眠れてないんですよね。そうだから本当にやばくて、もう本当に死にかけてて、クッコッコッコッみたいな、本当にもうまさかストレッチしながら寝るとは思ってなかったですよ。カッて爆睡してました。もう本当に寝落ちしてたんですよ、ガチな。アラーム合わせなくて本当に起きれてよかった。
新しいメイク用品欲しくなったな。いや面白い本当に。あと最近ボディーソープを変えたんです、また新しくボディーソープ変えて、めちゃくちゃいいボディーソープに出会って肌がスベスベだもん。肌がスベスベ。新幹線とか眠れなかった、眠れなかった、なんか寝落ちしとったんよ、こうやって寝落ちしとったけど起きたら普通に20分ぐらいしか寝てなかったえまだこんな時間みたいな、なんか時計動いたほんまにみたいな。でもやっぱ20分寝たらこうなんか変わるんかな、結構ねなんかすっきりして、そこからずっと目開けてた。20分は寝たうちに入らないからさ、本当にやばい、本当にオフの日とかは私最低9時間寝ないとやっていけない人間なんですね。だいたい朝の9時とか、本当に何もないオフの日は9時とかに起きるんですけど、前の日の晩は12時とかに寝て、12時から1時とかの間に寝て、遅くても2時とか寝て9時には起きる、自然と体が9時に起きるんですけど、最近はもう5時とか、もう本当にめっちゃ朝早かったんで、もうずっと本当にやばい。そう、あと夜寝る時間が遅くなっちゃって、どうしてもお風呂入る時間とかが、明日は本当、明日はねオフなんですよ、だから明日は夕方ぐらいから配信しますね。そう、明日はちょっとやっぱみんなの見やすい時間にします。明日月曜日だし、今日日曜日じゃんもんな。こんばんは、やっほー、てっちゃんハート、しきしき、ありがとう、しきーしきー、バババババー、ありがとう、てっちゃん。そうそうそう、明日オフなんで、しっかり、もう嬉しい、なんか本当にちょっといっぱい寝ようと思いやっしゃ、いっぱい寝ました。よしたくん、ハートたくさんありがとう。こんな大きいハートになっちゃったありがとう、こんな大きいハートになっちゃった、死ぬこんな大きいハートになっちゃった、死ぬいっぱい寝る今日は。え、でもツイートさ、なんでできんのかな、もうなんか意外にしてほしい、私本当に告知したいことあるのに告知できん、激おこ今。いい目、え、聞いてほしい、私なんかさ悪夢見たんかなと思った、なんか昨日なんか変な夢見た、夢か現実か分からんことが最近、夢と現実の境目を行き来してて、本当にリアルにあったんかなって後残りがするような夢ばっか見てて、でも覚えてないんですよ、でも覚えてないんですよね。やすやんハートありがとう、ラブ。ありがとう。夢か現実か分かんないこと現象になってまして、怖いよね。え、てかさ、前髪にさパウダーつけたらいい感じなんかな、え、どうなんだろう、なんかウェッティーな前髪か、なんかそんなにウェッティーじゃない前髪がいいんか分かんなくて、なんか前髪になんか、え、でもやっぱオイルつけた方がなんか結構変わるんですけど、今パウダーつけてます、前髪、前髪にねベビーパウダーとか塗ったらねサラサラになるんだよ、みんな、なんか前髪、髪の毛なんかいっぱいヘアオイルスプレーつけすぎちゃったっていう人はベビーオイル、ベビーパウダーとか白いパウダーをはたいたら前髪がサラサラになるんです。ほらちょっと落ち着いたでしょ、こうやってなじませれば
変わります。これはベビーパウダーじゃなくて普通のなんかパウダーなんですけど、皮脂を抑えるような白いパウダーがいいです。買った、うん、そう、前髪ねパッツンに切ってもらったんです。あとメイクもプロのメイクさんにしてもらった。何も足してない、アラインとかも全然書いてない、超ナチュラル、ガチナチュラルメイクでござる。あっしゃ、ガチガチナチュラルメイク。急にさ配信のカメラ見ながらさ急に気が始めたなんか自分どの角度が漏れるんだろうと思って、それなんかやった急になんか無言でこうやってなんか決めとってさ、気づいたらちょっと恥ずかしかったよ普通にやっぱ大事だよね、プロなんで、アイドルなんで、やっぱいいじゃんね、やっぱり竹下とハートありがとう、ドゥドゥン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 、オッケーハートブラビッグラブカノンツーラブありがとう。サラサラさん2回目本もありがとう、こんばんは。足がむくむ、なんかでも夕方の方が足むくむ、なんか朝の方がむくむ、なんか普通にね今全然足むくんでない、寒いなやっぱり。なんかこの季節ってさそんなもう寒くないやん、毎年こんなんだっけ、なのになんかめっちゃ寒い、めっちゃ寒いですよね今、やばいガチだ。ボディーソープを変えたのが良かったんか、ボディーローションを変えたのが良かったんか分からんけど、なんかめっちゃスベスベでめちゃくちゃねおすすめしたいんですよね。めっちゃ本当になんかツルツル、今までの肌は何だったんっていうぐらいもうツルツルってくっくの、もう本当に触ってて、なんかもう他人のような肌質になりました、他人の肌質になりました、最高だぜ。寒っ、ちょっと本当に死ね、寒すぎて、うわー寒ー、ちょっとやばい、やっぱかけとこう、もう少し、やっぱもう少しあったかいんかな、寒すぎて死ぬんだけどこれじゃない1階席2階席2階席2階席が出たってこと、牛乳石鹸のボディーソープはもう卒業しました、卒業しました。私はもう、よしくハートたくさんありがとう。ありがとう。牛乳石鹸のやつは前使ってたんですけどね、今牛乳石鹸じゃないです、
1週間前ぐらいかな使い始めた。突然やれんちゃんよし、いやめっちゃいいよあれ、本当にスベスベになります。でもなんかお風呂上がりに塗るそのクリーム、なんかボディローション変えたんで、あれはちょっとねもう使わなくなっちゃった。いやもう嘘しかついてない。いやもう使ってたんですけど、また別のいいもの、多分それがいいんかな。結構本当になんか肌に合ってて、それがめちゃくちゃ良くて、そればっか使ってますね。ツルツルです。あと最近ねスクラブも買いました。スクラブも買ったよ。今日使ったらめっちゃいい感じだった。めっちゃスースーする。桜はね見れたよ。桜見た、なんかいっぱい見た、普通にいっぱい見た、なんかいっぱい咲いとった、めっちゃ綺麗だった。なんか桜自体を見に行くわけじゃなくて、なんか歩いてる時とか、なんか移動中とかに、あめっちゃ桜綺麗みたいな感じです。てっちゃんハートありがとう。ラーパナーありがとうありがとう。なんで、いや別にさ変えるのに理由ないでしょ普通に気分とかなんか新しいやつ使ってみたいなっていうので変えた。あとなんかもうちょっとなんかいいやつないかなと思って、しっかり肌管理をしようっていうので別のなんかいいっていう前から気になってたものに手を染め新しくしました。意識高いですよ。ワールドビューティーなんでワールドビューティーなんでねそうそうそう。ホーライさんフォローありがとう、嬉しい、ありがとうございます。いや本当に嬉しい桜。でもなんか風強すぎてさ、今日雨と風がめっちゃ強くて、もうなんか散りそう、なんかもう散るんじゃないかって思うよった。なんかもう散りそうじゃなと思って、最近雨多くね、なんかてか私がその関東に行く時って絶対雨なんですよ。私も最近雨女なんかなと思い始めた。なんか別にその晴れてほしい時とか お祈りしたら別に晴れるけど、それ以外はなんか自分がその外出る時って大体なんか雨だし、なんか雨降りそうと思ったら絶対降るし、出た瞬間とかに傘持ってこうと思って降ってなくて傘持って出た瞬間に降り始めるし、あもう自分絶対雨女じゃんと思って、でも認めたらさ雨女になるが、私雨女いるし、雨あんま好きじゃなくて、雨偏頭痛起きるし頭痛くなるし湿気ボサボサになるし、雨の日のなんかどんよりした感じも結構好きな時は気分的にあるんですけど、なんかあんまりでやっぱ晴れてるのが好きなんで、吉本マジやったー、洗濯も細っ。ラパンコもありがとう。54分になったら男女読みますね。55分だったら間に合うかな、あでもイベントじゃないけど間に合うか。いやーイベント本当に楽しかったな、懐かしい。本当になんかいろんなことがあったなと思いますね。本当にありがとうね。
ドゥドゥンドゥンドゥンドゥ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 ショールームのさカラオケ機能もさなんか新しい曲入ったんだろ。そんな気になれない、なんか入ったみたいなやつ聞いた気がする。あーハルルハートありがとう、たくさん。ありがとう。イーサのエフェクト、やばい、変なところに鼻水が入った。久々に姉と話しました。私今日めっちゃ嬉しかった。おい、電話とかしたわけじゃないけど姉と久々に LINE して楽しかったですね。なんか話そんな話なくて、最近バタバタしてるのもあって、お互いにね、お姉ちゃんたちもすごいバタバタしてて、内海家自体がちょっといろいろとあってバタバタしてて、そんな連絡取ってなかったんですけど、久々にお姉ちゃんの方から連絡してきてくれて嬉しかったっすね。嬉しかったっす。ツイートなんでできんのだろう。本当にちょっと色つき上げ、プリつき上げ、プリつき上げですね。本当にプリつき上げてる。本当に明日さあ配信するときさ、ちょっと前髪の練習しようかな、明日の配信。いや本当に上手くなりたい。てかこの前髪すいません、今のあくびじゃないです。口を開ける体操です。今の失礼しました。マジでやばい、超痛い。でも明日お休み事件、もうなんか早く寝たくないよね。何なんだろう。マヨミ、あ本当に嬉しい。嬉しい、無意識にマヨミって出た。コメント見ながらさあれしちゃった。本当に嬉しい、わかるね、本当にそう。誰か部屋を片付けに来てください。54分になったら大丈夫ます、大丈夫ます。54分になったね。遠くじゃあ13位から読んでいきます。13位、アルマサトリエ、アムサトリエ、ありがとう。ララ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 ラありがとう。ケイン、スーさん、先輩ありがとう。8位、トツノさん、ツノバラどうぞ、ありがとう。7位、ナンコウさん、ナンコウねー、ありがとう。6位、てっちゃん、レモンパンダありがとう。5位、ハルルン、ハルルンありがとう。え、サンリオ総選挙始まるけどシナモンくん勝たせてもらうけん。4位、ロコポコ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 、ポコありがとう。いや、ほんとにシナモンくん一年として。3位、ケンくん、ケンくんのことをずっと好きじゃけん早く会いたいけん、ありがとう。
に吉田くん、よし、ありがとう。そして1位がドゥルッ、え、これ知る、バーン、私捧げとるやん、トクリンです、ありがとう、ありがとうございました。ちっちゃ、え、なんてちっちゃいんだけど、ちちっちゃちっちゃ、捧げ、そんな聞こえない、捧げとるし、はじめちゃない、ありがとう、ありがとうクリーン、ありがとう、タワーもありがとう、皆さんあのコメントとギフト欲しい、たくさんありがとうございました。もう57分だからまた明日会おうね。私は今から風呂に入る。え、でも荷物の整頓もせんとやばい、本当に。え、キャリーケースを拭く瞬間が一番めんどくさくないですか。私それが一番嫌なんですよ。あのキャリーケースの荷物を返す時はもう慣れて、キャリーケースの裏を拭く時、コロコロの部分を拭くのが一番個人的にめんどくさくて、それが一番おーのーって感じ。正直問題、正直問題、いやもう本当に、もう本当に明日オフなのでしっかり寝て夕方から配信します。お疲れさんチーム、ありがとう、おやすみなさい、みんなも寝てください。あのねむねむにゃんこさ、ツイートもできんけんさ、ちょっと明日まで待って、明日もダメだったらちょっとさすがにちょっと口論します。一旦じゃあ今日は生のねむねむにゃんこ、りのはねむねむにゃんこだけど、みんにゃはみんにゃはなにゃんこリップするようにコメントしてください。ネムネムニャンコだけどみんなはリップするようにコメントをして、ネムネムニャンコいつもパクるいつもパクる、えつみニャンコネムネム好き好き、嬉しい、ありがとうございました、ほんまに。な、肌白く見えるな今日。お疲れ様。いやマジでほんとに、いやパクっていいよ、最高。いやちょっとあくびつ、すいません。あもう59分30、30、30、おやすみなさい。おやすみなさい。あ、なんか寝る前になんか今日はこの人の夢を見るぞって考えたらその人の夢見れるらしいんで、今日はりねちゃん夢見るぞって宣言して口に出して言ってから寝てください。そしたら見れるらしい、お願いします、よろしくね。今日はりねちゃんの夢見るぞって口に出して言って、しっかりでっかい声で、それで寝たらいいらしいから、もし見たら教えてね。じゃあバイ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 、おやすみ。